あ、大井さんご飯食べるんちゃう。ちょっとすげえな。弁当。なんかこう、前を狙うとも楽しい。勢いだけだな。やったな、来たろう。なんだこの子は。すごい。サビキでも釣れちゃうよ。鈴木さん。おお、やるじゃないか。釣れております。おお、またこれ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 。いいですね。極めてます。際の悪いここも往生際がある。そうかもしれない。